Inuyasha, Sengoku Otogi Gassen. タイジアの力を見せてやろう。私の名はサンゴ。妖怪タイジアの生き残り。我が一族をこのような目に遭わせたのはナラクだ。そうとも知らずに各地に散った思考のかけらを追っている犬や者たちを敵だと信じ込み戦いを挑んだ。しかし、 全てがナラクの卑怯な罠だと知った時、カゴネちゃん、犬夜叉、奉仕様、尻尾、みんな新たな仲間として優しく迎え入れてくれた。私はいつか必ずナラクを追い詰め、ナラクを倒す。そして必ず我が弟琥珀をこの手に取り戻してやる。私たちの旅はこれからもまだまだ続く。 始めるよ。あんたは確か犬夜叉のお兄さんの。貴様は確か犬夜叉たちと一緒にいた女か。あのような汎用と兄弟呼ばわりされるのは心外だ。血を分けた兄弟なのになぜ犬夜叉と憎み合うんだ。 私はどんなことがあっても琥珀ともう一度同じ時を過ごしたい。人間の感情か。この殺生丸には理解できんことだ。どうしてその感情ごとお前を葬り去ってやろう。 妖怪退治は私の仕事だ。 お前は確かに強いけど犬夜叉のような力は持っていない。そんなお前にこの私が負けるわけはないんだ。 ちゃん、ちょっと相談があるんだけどいい？どうしたの？私でよければ相談に乗るけど。あのね、私って戦えないし、みんなの足手まといになってるんじゃないかって。そんなことないと思うけど。それにカゴメちゃんにしかできないことだってあるし。だけど、 サンゴちゃんお願い。私に稽古をつけてくれない？
じゃあちょっとだけね。始めるよ。負けないわよ。いざいざ。一本目。勝負。キララゴ。勝者、サンゴ。カゴメちゃん、大丈夫？ごめん、カゴメちゃん、ついやりすぎちゃった。この木は犬屋舎？ちょっと稽古が足りない気分だ。犬屋舎ならいい稽古台になりそうだね。始めるよ。あ、イニヤシャ、悪いんだけどちょっと稽古台になってくれないかな。別にいいぜ。だが俺はサンゴだからって手加減しねえぞ。それは望むところ。私も手加減はしないよ。お、二人揃って何の相談じゃ。オラがその相談を聞いてやってもいいぞ。そう？なら尻尾も一緒にやる？なんなら私と組んでもいいし。一体何をやるのか知らんが、面白そうじゃな。負けないよ。行くぜ。いざいざ。一本目。勝負。さすがはイニヤシャ、なかなかいい稽古になったよね、尻尾。突然のことでびっくりしてしもうた。まあオラが本気を出したから楽勝だったじゃろ。まあね、ありがとう尻尾。始めるよ。
あれ、ミョウガジイ、こんなところにいたんだ。その岩に何かあるの？ほう、ちょうど良いところに。実はこの岩の隙間にシコンのかけらが挟まってるんじゃが、残念ながらこの妙画ではこれだけ大きな岩を砕いて取り出すことは不可能ですじゃ。というわけですので、あとはよろしく頼みましたぞ。あ、どっか行っちゃったけど、シコンのかけらがあるなら放ってはおけないね。いざいざ、はじめ。はい、はい、ここだ、ここだ、くらえ。はい、はい、はい、ここだ、ここだ、くらえ。はい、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 ここだ、ここだ、くらえ。はい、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 ここだ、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 くらえ。はい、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 ここだ。そこまで。さて、結構な時が経ちましたが、調子はどうですかな。ほう、ほとんど砕いたようですな。まあこんなところか。岩の中に入っていたかけらは2個ですな。まあまあですじゃ。始めるよ。あなたがあの奇境。星様が言ってた通り、カゴメちゃんに似てる。確かあなたのせいで犬夜叉の様子が変わったって。私にどうしろというのだ。あなたは死人なんでしょ。だったら安らかに眠ってほしい。私にはこの世でまだやることがある。邪魔をするのならお前を消すまでだ。私が相手だよ。これを食らえ。いざいざ、一本目、勝負。勝者、サンゴ。あなたにとどめは刺したくないの。分かってはいたけど、やっぱり私、あなたにとどめは刺せない。お願い、もう犬夜叉とカゴメちゃんの邪魔をしないで。よし、始めるよ。ん？お前は奈落から生まれたカムラ。なんだい、人間の女か。暇つぶしにちょうどいいや。あんた、私の人形になっとくれよ。
人間の死体を操るなんて許せない。私は妖怪専門の退治屋なんだ。お前も退治してやる。人間のくせに生きがりやがって。やれるもんならやってみな。逃げ場はないよ。悪く思うなよ。いざいざ、一本目勝負。勝者、サンゴ。奈落の分身、覚悟しな。どうだい、自分がやられる気分は。そうやって罪のない人々をあんたは殺したんだよ。地獄へ行って反省しな。よっ、決めるよ。この先に奈落がいるはずなのに、なんて正気なんだ。いた、奈落。貴様だけは、貴様だけは許さない。ほう、この正気の中よく生きている。精神力で己の限界を超える力を発揮しているのか。殺すには惜しいが、どうだサンゴ、わしに仕える気はないか。何をふざけたことを。貴様の息の根を止めることこそが私の本懐。父や仲間の敵、お前を倒す。聞けばもう少し長生きできたもの。よかろう、地獄に落ちるがいい。逃げ場はないよ。楽しませてくれよ。いざいざ、一本目勝負。嫌いこっ、はいはいはい、に耐えられるかな。里のみんなの仇だ。やったよ、ついに奈落を倒した。
父上、村のみんな、仇は取ったよ。